ある古びた団地に住んでいる美代子という団地妻がいまして、毎日平凡な生活、つまらない旦那にうんざりしちゃって、刺激を求めて宇宙人と浮気をしてしまうんです。それで果たして美代子は浮気しちゃってどうなっちゃうのかというお話です。はい、きっかけは私がふと感じたことからなんですけど、私は夜の交差点の点滅信号が好きで見に行ったりするんですけど、見に行った時になんか暗闇から宇宙人が現れそうだなって感じて、でそこから宇宙人と会って仲良くなれたらすごい素敵だなと妄想をするようになって、そこから広がって生まれたのがこの作品です。はい、この作品は人形をちょっとずつ動かして撮る人形アニメーションなんですけど、団地妻美代子の人形は顔の表情がずっと一緒で固定なんですね。なんか顔が一緒のまんま笑ったり話したりしてちょっと気持ち悪い感じなんです。でも顔から感情が感じられない分、人形の動作やセリフから感情が感じられて、なんか同じ顔でも悲しそうに見えたり楽しそうに見えたりするといいなって思って、そこにこだわりを持って作った作品です。はい、皆様こんにちは。この作品はすごく楽しんで作れたなって思う作品なので、皆様もあまり深く考えずにカラッと笑ってみてくださったらなと思いますので、よろしくお願いいたします。映画祭とても楽しみです。